冷凍輸送、温度管理が不安。そんなお悩みありませんか？金谷なら解決できます。今回ご紹介するのは、いすゞ平成産10年式の冷凍車。馬力は380、積載 13.1 トンで、しっかり運べて、マイナス30まで冷やせるサーモキング製冷凍機を車両下部に搭載。庫内スペースをしっかり確保しつつ、安定した冷却力を発揮します。ジョロダー4列付きで積み下ろしも楽々。走る現場の味方として、冷凍輸送の不安をしっかりサポート、今すぐ欲しい。という方は、金谷のホームページへお問い合わせお待ちしております。